こんにちは、水木です。今回は GU での購入品をご紹介していこうと思います。はい、ということで久々に GU でお買い物をしました。もう最近ね、外に出る機会があんまりないので、お洋服をね全然買ってなかったんですけど、なんか GU の新作だったりパジャマがすごい人気みたいで、私も気になって今回買いました。で、総額1万円分ですね、買ったので今からご紹介していこうと思います。実はね、2、3週間前くらいに買ってたんですけど、ちょっと紹介できずにいました。そうで、今回はオンラインショップで買ったんですけど、結構届くのも早かったですね。はい、まずはこちらです。じゃじゃーん、黒のシンプルなカーディガンを買いました。 UV カットオッシャブル V ネックカーディガンのブラック長袖の M サイズですね。値段は1490円です。私ね、これ毎年買ってるものなんですけど、本当に使えます。素材はこんな感じで、ちょっと薄めだから、夏の暑い日とかでも全然着れるようなカーディガンです。本当はね、ちょっと別の形のものが欲しかったんですけど、それが売り切れで、今年もね同じものを買いました。なんで毎年買ってるかっていうと、何度も何度も洗濯して着ると、やっぱりこうちょっとよれてくるというか、あんまり長持ちするような素材ではないかなと思ったので、1年に1回買えるようにしてます。で、これ UV カット機能付きで紫外線を 90% カットしてくれます。だから素材的にもね、夏用のカーディガンかなとは思うんですけど、私はこれを1年中、秋頃くらいまで全然着てます。結構暑がりなので、冬場でもね使ったりもしてます。はい、 M サイズ着てみるとこんな感じです。結構ねゆとりがあって、袖も長めに作られてますね。中結構ダボっとしてるものを着てるんですけど、それでもちゃんとゆとりがあります。ピタッとしてないのでね、本当に何にでも使えます。本当毎年買ってるくらいのおすすめなので、ぜひチェックしてみてください。はい、続いてはこちらです。はい、こちらのタンクトップを買いました。ツーウェイボタンタンクトップのオフホワイト M サイズ、値段は990円です。めちゃめちゃ安い。これもいくつかカラーがあって、色違いをね買おうとしたんですけど、やっぱ夏っぽいって言ったら白かなと思って、こちらのカラーだけにしました。で、ここにねボタンがついてるんですけど、これデザインでただの飾りとしてついてます。なのでここはね開かない仕様になってます。で、ちょっとリブっぽい縦線が入っていて、これツーウェイということで、こっち側でも着れるし、こっち側でも着れるタンクトップです。おそらく私は多分このボタン付きの方をね前にして着ると思うんですけど、ツーウェイってところもすごいいいなと思います。はい、普通にタンクトップとして着るとこんな感じです。なんかちょっとね、この脇のところの形が微妙な感じ、カーディガンを着れば全然ありかな。この余ってる感じがちょっと残念ですかね。はい、ボタン側の方を着てみました。さっきよりはここ目立ってないですね。ちょっと腕をあんまり出したくないのでカーディガン着ます。やっぱこのボタンの方がね形は綺麗に見えるかなと思います。で、若干まだねここの緩さはあるんですけど、これは普段よりちょっと小さめを買ってもいいかもしれないです。結構ゆとりもあるし、この脇のところがね若干ボワッとなるので、いつもよりワンサイズ小さめがおすすめです。はい、そしたら次こちらです。じゃじゃーん、またまたカーディガンなんですけど、こちらはシアーロングカーディガン長袖ブラウンの L サイズ、2490円です。はい、これはねちょっと大きめの L サイズを買ったんですけど、はい、丈はこんな感じでね結構長くって、今着てるこのカーディガンよりもすごく薄くてサラッとしてます。素材もね見てわかる通りかなり透けてます。だからもうこれは完全夏用ですね。色味はねブラウンと書いてるんですけど、若干ピンクっぽさがあって、すごい女性らしいカラーです。で、長さはこんな感じです。膝よりも全然下に来るのでかなり長め。L サイズでもね全然長かったり大きい感じはしないので、これは普段より一つ大きめでも全然ジャストサイズでもいいと思います。で、これボタンとか全くついてなくて、本当にもう羽織るだけのカーディガンなので、今着てるボタンがついてるようなものとか、ちょっとデザイン性があるものが合わせやすいのかなといった印象です。しかもシースルーに近いので着てても全く暑くないです。なのでこれは今年の夏すごい活躍すると思います。これ売り切れてなければちょっと別のカラーも欲しいなと思ってます。はい、そしたら次こちらです。じゃじゃーん、こちらのパンツを買いました。リネンブレンドワイドパンツナチュラルの L サイズで、値段が1990円です。
私これねレビューとかを見てちょっとね大きめの L サイズを買ったんですけど、なんかね見た感じちょっと大きいかなっていう印象があります。なんか大体見てわかるじゃないですか。まあお尻とか足のところはねいいとは思うんですけど、ウエストが若干大きめな感じがします。でこのパンツはこのボタン式になっていて、ここは普通通りチャックですね。で後ろの方がですねゴムになってるのでかなり着やすそうだなと思って買いました。前から見るとねすごいカッチリしたパンツに見えるかなと思うんですけど、後ろからだとちょっとラフな感じがわかります。はい、着てみました。こんな感じ、まあ、ちょっと大きかったかもね。これはやっぱジャストサイズで良かったかも。ピアスが落ちました。ちょっとねウエストが余る感じがあるので M サイズでも良かったんだけど、長さは全然ちょうどいいんですよ。一応ねこれ裏地ついてるんですけど、膝上この辺くらいまでしかついてないので暑苦しさも全くないです。でワイドパンツもワイドパンツかなりね広がりがあります。でもリネンだからあんまりこう大人っぽくなりすぎず、すごいカジュアルに着れるようなものかなと思うので、これは普通に買って良かったですね。はい、そしたら次こちらです。リブウエストリボンラウンジセットの半袖グレーで L サイズの1490円です。はい、もうこれすでにめちゃくちゃ愛用してます。パジャマなんですけど、結構ね薄めで本当に夏向きのパジャマ。だけどね透ける感じは全くなくて、なんかちょっとね柔らかいふわっとした感じの素材です。でも暑くなくて本当に肌触りもいいので、もう最近めちゃくちゃ着てます。でこれ確かツイッターでねバズってたんですよね。なんか GU の可愛いパジャマがあるみたいな感じで、多分今はねカラーとかサイズちょっと少ないものもあるかなと思うんですけど、私それを見つける前に買ってたので、全種類全サイズ全然在庫がありました。私パジャマは本当にもうゆるっと楽にリラックスしていきたいので、大きめの L サイズを買いました。でも全然ねなんか大きいなっていう感じはなくて、本当に着心地が最高です。バックデザインがねこうやってクロスになってるのもすごい可愛いです。で下の方はこんな感じでショート丈です。でここにねすごい可愛いリボンがついていて、長すぎず短すぎずで本当に丈感もちょうどいいです。はい、こんな感じ。ゆとりもあってね最高です。これ本当ね触ってみないとわからない気持ちよさがあるので、もし在庫残ってたらぜひこの夏皆さんに着てほしいパジャマです。はい、そしてラストこちらです。じゃじゃーん、サンダルを買いました。これはソフトアーチスポーツサンダル、ベージュの L サイズ、1990円です。はい、GU のサンダルはですね、私2回目かな。前になんかこうウェッジのサンダルを買って、もうそれね2、3年履いたんですけど、すごい使えて、今もねもうちょっと汚くなったんですけど、靴箱に入ってます。で、今回はちょっとこうビーチサンダルっぽいゴム素材っていうのかな。のサンダルを買ったんですけど、なんかベージュだからそこまでラフすぎないし、おしゃれした時でもねすごい使えそうだなと思ったので、これね即買いでした。ちょっと新品なのでゴム臭さが気になるんですけど、はい、高さはこんな感じです。あんまり高くないですね。で前の高さとの差もあんまりなくて、こういう形ね結構歩きやすいんですよ。上はこんな感じでギザギザで、まずここがマジックテープになってます。ここで大きさ、足の甲の大きさの調節もできるし、次はここのマジックテープの方は足首の方の大きさ調節ができます。はい、履いてみました。こんな感じです。ちょっとネイルしてないからすごいあれなんですけど、形はすごいいいですね。なんかちょっと歩いた感じもこの紐のところで痛くなる感じもなくて、サイズ感もいい感じ。私普段24から 24.5 を履いてるんですけど、それで L サイズ、ちょっと余裕がある感じでした。私結構ね足の甲の幅と高さもあるので、なんかいろんなサンダルでねこの辺が痛くなるんですよ。だけどこれはこの調節があるので痛くなることもないかなと思います。普通にワンピースだったりデニムだったり何にでも合うと思うので、これも買ってよかったです。
はい、という感じで今回は GU の購入品をご紹介していきました。6点買って 1,714 円でした。めちゃくちゃ安いですよね。これでワンコーデも仕上がるし、今回選んだものはなんかこう安っぽく見えるものではなかったので、近々ね GU でお洋服買おうかなって思ってる方の参考になればと思います。ということで今日もご視聴ありがとうございました。では